翔平への憧れが止まらないよ。ムーキー・ベッツ選手が大谷翔平選手のバッティングを見てのコメントです。日本時間22日ドジャースの大谷翔平投手が2度目のライブ BP を行いました。2打席の結果は四球と2ゴロで、前回のライブ BP での本塁打には続きませんでした。しかし大谷選手は、スケジュール通り来ています。スケジュール通りより感覚はいいです。特に早まっているという感じではなく、予想通りの感じで来ています、とコメントしました。手術後の右肘の状態についても、右肘の感じも実戦の中で見て気になるところはない、と述べました。日本時間23日からはオープン戦が始まります。今回は大谷翔平選手の最新の動向と、ムーキー・ベッツ選手が語った大谷翔平選手への感想や、大谷選手とシーズンを戦う意気込みを話していますので紹介していきます。ぜひ最後までご覧くださいませ。大谷翔平選手、シーズンに向けての調整内容とは、開幕までに実戦で50打席に立つことが目安の一つとなっていることをロバーツ監督が明かしており、大谷選手は、十分間に合うと思います。ロバーツ監督は実戦形式を含め合計50打席に立つことを目安とする方針を示しています。翔平は開幕までに50打席立つことを望んでいます。そうすればシーズンに向けて準備が整うと考えています、とロバーツ監督は述べています。19日に行われたライブ BP 終了後、大谷選手は三塁ベンチ前で指揮官と、元 NBA レイカーズのコービー・ブライアント氏の理学療法士であるジュディ・セト氏と共に約5分間話し合いを持ちました。目的は今後の調整やトレーニング強度についての意見交換です。指揮官によると、50打席にはオープン戦だけでなくライブ BP、 シート打撃も含まれています。19日のライブ BP では3打席に立ち、残りは47打席となっています。3月20日、21日のパドレスとの開幕シリーズに向けて、14日に韓国ソウルへ出発する予定で、それまでのオープン戦は 2,3 打席ずつ出場するとみられます。10試合を仮定すると最大30打席になり、不足分をライブ BP やシート打撃で補う計画です。開幕シリーズ直前の17日、18日に行われるエキシビションゲーム2試合が最終調整の舞台になる見込みです。昨春キャンプ中に大谷選手は、開幕までにだいたい50打席くらいが目安、と述べており、今年も調整は従来通り進められています。ブランドン・ゴームズ GM は、翔平は素晴らしい状態でプロらしく仕事に取り組んでくれている、と評価しています。開幕からの躍動する姿が現実のものとなりつつあります。大谷翔平選手衝撃のドジャース第1号もまだ納得がいかず、大谷翔平選手は日本時間2024年2月20日に実戦形式の打撃練習ライブ BP の打席に立ちました。1打席目でライアン・グレイジャー投手と対戦しました。ライアン・グレイジャー投手は2017年にブレイシアという登録名で広島で26登板をした経験を持つ投手で、2023年シーズンはレッドソックスとドジャースで合計59試合に登板し、3勝無敗、防御率 3.02 と好成績を収めている。大谷翔平選手は2019年、2023年に対戦しており、3打席で対戦し1三振を喫するなど無安打に抑えれていました。この打席ではバットを振る様子はなく、球筋を確認するように5球を見てフォアボールを選びました。2打席目はブレイク・トライネン投手と対戦しました。通算449登板のベテラン投手に対して、初球から積極的にスイングし、初スイングは左膝付近に自打球が当たってしまい、大谷翔平選手は悶絶、ひやりとする場面でしたが、そのまま打席に立ち、カウント2ストライク2ボールから5球目に2度目のスイングをしたが、空振り三振となりました。3打席目は JP ファイアライゼン投手と対戦しました。メジャー通算83試合に登板経験のある投手を相手に、大谷翔平選手はフルカウントから6球目の真ん中のスライダーに反応すると、鋭い弾丸ライナーでバックスクリーン右へホームランを放ちました。ホームランを浴びた JP ファイアライゼン投手は練習後に、ホームランを打たれた時こうなるなと思ったよ、と満面の笑みで話し、正直あまり覚えていないんだ、コースはど真ん中、球種はまっすぐだったかな、フルカウントだった、私から良いスイングをしてくれて嬉しいよ、今日は打たれて正解だったと思う、と大谷翔平選手のスイングを絶賛しました。
そして最後には、翔平はパワーがあるし、打った瞬間にああまた入ったと思った。彼が打席に入ると静まってみんなが翔平だ、見ないとという雰囲気になる。チームメイトのエヴァン・フィリップスはホームランボールをもらって、サインをもらわないとと言われたよと話し、報道陣を盛り上げてくれました。しかし大谷選手はまだまだ納得いっていない様子です。大谷翔平選手はホームランを放ち、開幕に向けての状態の良さを示しましたが、打撃練習の終了後には納得いかない表情で首をかしげる姿が見られました。大谷選手は第2打席ではブレイクトレーネン投手と対戦し、自打球が右足に当たる場面もありました。そして第3打席で JP ファイアライゼン投手から中央付近のボールをバックスクリーン右へ弾丸ライナーで打ち返し、拍手を受けました。しかし打席を後にする際の大谷選手の表情はどこか納得いっていないようでした。首をかしげる様子も見られ、取材対応がなかったためその真意は明らかになっていません。ファンからはまだ微調整が必要だろうとの推測や、大谷選手のさらなる高みを目指す姿勢に対する感想が寄せられています。大谷選手の今後の活躍に注目が集まっています。ムーキー・ベッツ選手の反応。大谷翔平選手のホームランを見たムーキー・ベッツ選手も、あんなバッティングはメジャーの中でもなかなか見ないよ、比べる次元ではないね、翔平とチームメイトになって本当に頼もしいよとコメントしています。さらに、今まで対戦していた翔平が味方になるなんてこんなに頼もしいことはないね、シーズンが楽しみだよと語りました。この世界のみんなが彼に憧れている。ムーキー・ベッツ選手がアメリカのテレビに出演し、勝利への熱い思いや大谷翔平選手の印象を改めて語りました。今季にかける思いについて、とにかくやるべきことをやらなきゃいけない、これまでも全盛期の選手がいるいいチームであり続けたけど、まだやり遂げられていない、とにかく結果を出さなければいけないと熱い思いを語り、昨シーズン8度目のワールドチャンピオンを達成することができなかったからこそ、去年だっていいチームだった、私に限らずやらなければ負けてしまうんだと語りました。大谷翔平選手については、この世界のみんなが彼に憧れている、私も彼も同じ人間だ、同じジャージを着ることになって嬉しいと語り、個人的な会話をしたことがあるかについては、まだやり取りしていない、素早い握手があっただけと言い、笑顔で、ご存知の通り私は自然のままに話したい時に話す、長い時間があるのだからとあくまで自然体であると話しました。大谷翔平選手や山本由伸投手を獲得し、新たな時代を築き上げようと動き出したドジャースは勝利が宿命づけられたチームです。最後にムーキー・ベッツ選手は、彼らがどうとかではないけど私には関係ないよ、私は自分の仕事をやり勝利に貢献しようとする、彼らは彼らの、私は私のやるべきことをやるよと冷静に、そして熱く語りました。優勝を勝ち取るためならどんなことでもする、歴代最高額の超大型補強で黄金時代を築き上げようとするドジャース、そんな球団に対しネット上では批判の声が殺到しています。大谷翔平選手の移籍で盛り上がりを見せるロサンゼルスとは対照的にスター選手が一つの球団に集まったことが指摘されており、ネット上ではドジャースは金で勝利を手にしたと揶揄する意見も出ています。そんな中、同僚のムーキー・ベッツ選手は真っ向から反論し、大谷翔平選手をはじめとする移籍組を守る姿勢を見せたことで全米のファンは心を打たれているようです。一体どのような思いで大谷翔平選手の肩を持つコメントを残したのでしょうか。大谷翔平選手批判にムーキー・ベッツ選手が大激怒。新たな同僚となるムーキー・ベッツ選手は日本時間2024年2月1日にリモート出演したスポーツネット LA の番組で大谷翔平選手が加わったことについて心境を語りました。すごく興奮したし嬉しかった、肝心なことは彼はとても良いやつなんだ、彼は毎日トレーニングに集中している、だから彼が勝ち取ったものすべてが僕も嬉しいよ、ほぼ間違いなく史上最高の選手とロッカーを一緒に使えるなんて最高だ、ベーブルース以外では彼しかできないことをやっている。ムーキー・ベッツ選手自身も球団を代表するスター選手の一人ではありますが、大谷翔平選手との共演は格別の喜びがあるようです。投手も野手もそれぞれ即戦力が加わったことで戦力には十分すぎる厚みが生まれました。全米メディアでは早くもワールドシリーズ優勝候補とされており、大谷翔平選手を中心にチームが生まれ変わるとも言われています。
しかし、その一方で総額1800億円以上の大金を投じるドジャースの大補強について、金持ち球団による汚いやり方だと批判する声もネット上では散見されます。大金を提示して大谷翔平選手を獲得したこと、メジャー各球団の戦力に大きな偏りが生まれたことを指摘しています。そんなアンチコメントに真っ向から立ち向かったのがムーキー・ベッツ選手です。球団は勝つための舞台を整えてくれただけだと球団の方針を肯定した上で、これはクレイジーなことで本当に幸せなことなんだ。ドジャースであること、これは文化なんだ。僕らは勝つつもりだ。最高のチームを作り優勝を勝ち取るためならどんなことでもする。だからこそ選手たちもドジャースに来たくなるんだと大反論しました。お金ではなく勝利を求めて移籍を決めたんだと反対派の主張に激怒しました。大谷翔平選手を守る発言によってファンを感動させたムーキー・ベッツ選手ですが、唯一無二の二刀流とはいつか必ずチームメートになりたかったのだそうです。以前からお互いをリスペクトする2人の関係性には名コンビ誕生を予感させるものがありました。大谷翔平とベッツの活躍に期待。ドジャースのムーキー・ベッツ選手が今シーズンから先発二塁手に固定されることが注目されています。この決定はデーブ・ロバーツ監督がミーティングに参加している中で明らかにされました。ロバーツ監督の説明によると、ベテランのジェイソン・ヘイワード選手と再契約したことがベッツ選手を二塁に回すきっかけとなったようです。ベッツ選手は右翼手として現役最多の計6回のゴールドグローブ賞を獲得した名手です。しかしヘイワード選手も右翼手として5度のゴールドグローブ賞を受賞している名手です。ベッツ選手はレッドソックスで2014年にメジャーデビューするまでマイナーでは内野手として主に二塁手を務めていました。2014年はマイナーとメジャーで内野と外野をこなすユーティリティ選手を経て、2015年から外野手登録となり、同年は主に中堅を務め、2016年から右翼に固定されました。特にすごいのは、2015年まで右翼手としてたった27試合しか出場していなかったにもかかわらず、右翼に固定された2016年に最初のゴールドグローブ賞を獲得したことです。ベッツ選手はボーリングやバスケでもプロ並みの実力を持ち、球界屈指の運動センスを持っています。昨シーズンはヘイワード選手の加入もあり、二塁に回る機会が増え、計62試合で二塁で先発出場し、守備率.991を記録しました。ただし MLB 公式サイトサバントによると、2022年シーズンのベッツ選手の二塁手としてのアウトアボーブアベレージはマイナス1と低かったのが気になるところです。これまで外野と内野の2つのポジションでゴールドグローブ賞を獲得しているのはダリン・アースタッド選手だけです。来シーズンから二塁に完全復帰するベッツ選手がゴールドグローブ賞を獲得できるかどうかが注目されます。補強格付けでも存在感を発揮。大型補強を成功させてもはや一人勝ち状態のドジャースですが、そんな中米スポーツサイトプリーチャーレポートはメジャーリーグ各団の補強に格付けに関する特集記事で大谷翔平選手について、大谷選手が大きな影響をもたらしていると紹介し、意外な事実が明らかにしました。格付けは FA で去就が決まった25人の選手について、その移籍先と契約内容を ABC の3段階で評価したものとなっており、スポーツ史上最高額となる10年7億ドルの大谷翔平選手や12年3億2500万ドルの山本由伸投手は文句なしの A 評価を獲得しました。新たにメジャーリーグデビューが決まった日本人選手が続々と A ランクの評価を受けており、パドレスと5年2800万ドルの契約を交わした松井裕樹投手とカブス入りを果たした今永翔太投手の大型移籍も共に A 評価を受け、球団に大きな価値をもたらすだろうと活躍とその影響力に太鼓判を押されています。多彩な変化球を操る左投げの両選手はメジャーリーグでは希少価値が高く、そのポテンシャルが評価されての結果となりました。そんな2人は2023年の WBC に侍ジャパンのメンバーとして出場しており、大谷翔平選手と共に日本代表の世界一に貢献しています。大谷翔平選手からプレーや試合前の準備に対する考え方や徹底した食生活など一流の考え方をたくさん学んだことでしょう。そしてアメリカ代表のメジャーリーガーを相手に屈しない大谷翔平選手の姿を見て、自分も大谷翔平選手みたいになりたいとメジャー挑戦の思いを確信に変えたのかもしれません。今回のお話はここまでです。
ぜひあなたの意見をコメント欄に書いて教えてください。最後までご覧いただきありがとうございました。この動画が良かったらグッドボタン、高評価をお願いします。チャンネル登録もよろしくお願いしますね。それではまた次の動画でお会いしましょう。